さてこちらには群馬クレインサンダーズの星野智樹選手と菅原照選手にお越しいただきました。どうぞよろしくお願いします。お願いします。お願いします。お二人本当に身長大きいですね。いや全然何センチくらいあるんですか。自分195センチあります。僕180ちょいぐらいです。すごい。皆さん180ちょいっていうのは180ぐらいです。180ぐらい、はい、さっきちょっと練習も見させていただいたんですが、はい、皆さん背高いですよね。そうですね。だからあんまり僕なんかも一番小さい方だし、ホッシーも真ん中ぐらい。そんな大きくない方なんですか。2メートル近くあっても、はい、一番大きい選手はどのくらい。ケイレブ・タージョフスキー選手が、はい、2メートル10ちょいとか13とか、13とかって。お二人は昨シーズンから一緒にチームでプレーされてると思うんですが、はいはい、お互いの印象っていかがですか。まあ、大学からよく試合とかしてて、まあ代表活動とか参加してる中でもいろいろ交流があって、去年からテルと同じチームになって、まあよく知ってる仲なので、そういう面ではやっぱ心配事はなく、プライベートでもご飯に行ったりしますし、まあプレーでもしっかり意思疎通できてるのかなというふうには思ってます。年齢も近いんですか。1個違い。そう、1個違い。1個違いで。そうなんですね。はい、一応先輩で。あ、一応先輩で。先輩でやらせてもらってます。すいません、先輩でお願いします。菅原選手は主に大学から本当に一緒に試合したり、こう合宿とかやったりで、去年から一緒のチームメイトで、こうでもチームメイトとしても仲良くこうプレーもやりやすいイメージがあります。あのシーズンとシーズンの間のオフの間っていうのは皆さんどんな風に過ごされているんですか。僕は岩手県に実家があるんで、はい、そっちに帰ったり、あとアメリカでちょっとトレーニングをしに行ったりとか、あとはあのそれこそ温泉に行ったりゆっくりしてました。星野選手は。俺もやっぱ実家が新潟なので、実家に帰って小中高と指導者の方にお世話になってるので、そこでクリニックをしたりとかして、なるべくこうバスケットボールを広める活動をしたりとか、あとは普段行けない遠出とかに行って、なんていうんですか、旅行に行って、まあいいリフレッシュにはなってるかなって思います。そうですか。あの今日ちょっとオープンハウスアリーナの内部を見学させていただいたんですが、はい、とっても素敵な施設ですよね。あ、間違いないですね、うん、ここがすごいですよね。本当に選手の皆さんにとってもやっぱりすごいなという感じですか。いや、特別な場所っていうふうに思いますね、うん、はい、もう音響演出っていうところがやっぱり魅力かなと思いますし、やっぱ初見できたら絶対に驚いてまた来てもらえるって自信があるような体育館だと思うので、そこはもっと自分たちがアピールしていって、どんどん足を運んでもらうところで頑張っていきたいなとは思ってます。菅原選手、なんかお気に入りのポイントとかありますか。お気に入りか。でも僕が一番こうパッて見た時にこうビジョンがでかいから、それに僕は結構日本であんまり見たことがなかったんで、それが一番衝撃だし、そこでもあの試合の映像を見れるし、なんかコートを見なくても例えば VIP 席でそのモニターを見ながら試合とかを見れるから面白いんじゃないかなと。あ、試合中にもあのセンターの内側にありましたもんね。8カメラあるんで、4-4で内にもあって外にもあるんで、だから審判の方もこう見たりしてる、はい、だから審判も気にしてるぐらいなんで、多分全角度から見れるんで、そこはお客さんも楽しみかなと思います。そうなんですね、はい、今シーズンあのファンの皆さんに注目してもらいたいプレーとかありますか。やることはあまり変わらないんですけど、その、まあ、ディフェンスをあの一番頑張って、まあ、その中でもオフェンスでもプレーメイクしながら、外のシュートっていうところをあの今季は積極的に打っていきたいなと思ってます。星野選手いかがでしょうか。自分も、まあ、去年とは変わらず、やっぱり入団してからヘッドコーチに求められるといったところは変わらないので、まあ、テルと同じディフェンスからしっかり頑張っていって、自分はまあ、去年得点ってところが少し足りなかったって部分があったので、しっかりそこも意識しながら取っていって、まあ、チームに貢献できて勝利につながれば一番いいと思ってるので、そこは個人としてもチームとしても頑張っていきたいなと思います。はい、新しいアリーナでもっとこう盛り上がっていきたいですよね、はいはい、ぜひちょっとファンの皆さんに向けて一言ずついただいてもいいですか。いつも応援ありがとうございます。今シーズン の群馬クレインサンダーズはよりあの強く新しいメンバーも加わってもっと面白いチームになると思うので、あのより多くの人にあのオープンハウスアリーナに来てもらって応援してもらえたら嬉しいなと思います。応援よろしくお願いします。
今シーズンは4人の新加入選手が入って、もっと群馬に新しい風を吹かせてくれると思いますし、個人的にはやっぱり昨シーズン CS に行けなかったことがすごい悔しかったので、今シーズンはしっかり CS に出場して優勝ってところまで一日一日の練習を大切にして勝ち進んで優勝まで全員でいきたいと思います。よろしくお願いします。ありがとうございます。私今日恥ずかしながら初めてアリーナの方に来させていただきまして、もう選手の皆さんとかいない状態でもうすっかりファンになりましたので、はい、ぜひ来てください。試合も楽しみにしたいと思います。お願いします。どうもありがとうございました。ありがとうございました。